スプリングターンです。この技は背後に背負っているディフェンダーに対して高速にボールを動かして切り返してかわす技です。この技のポイントは2タッチ目を着地しながら行うことです。この動作を正確かつ高速にやることがポイントです。まずはここから始めようということで、この技が一番失敗してしまうポイントは1タッチ目で遠くに行ってしまって2タッチ目が取れないというシチュエーションです。そこで大事なのがファーストタッチです。ファーストタッチを横からではなく上からボールを切るようにタッチするのが大事なんですが、そのために2つボールを置いて練習すると効果的です。こちらのボールを切り返すのに横から行ってしまうと1個目のボールが邪魔なので、膝下を振り上げて上から切るようにタッチする必要があります。これに慣れるために初めは2つボールを置いて切り返す、この練習を重ねていってしっかりフォームを矯正しましょう。慣れていったらボールを1つにして同じように上から切って切り返します。これを続けていけばかなり高速で正確なターンができるようになります。ぜひやってみてください。